はじめまして、デンチャンネルのデンタロウです。慣れなくて恥ずかしいです。キャンプ始めて8年目にして初のソロキャンプへ行ってみたいと思います。クロスカブに乗って向かいます。2021年10月29日快晴、絶好のキャンプ日和ですね。右奥には富士山、国道1号線を西へ向かって走ります。どんなキャンプ場か私も始めたのでワクワクしてますよ。キャンプ地は滝沢園キャンプ場、秦野市にあるキャンプ場ですね。神奈川県の秦野市です。クーラー邪魔ですみません。さあ着きました。看板見つけるとほっとしますね。ここのキャンプ場は電車とバスで来ることも可能なため、徒歩キャンパーさんもたくさんいます。最小限の装備でキャンプしたり登山もできるので、ベースキャンプ的な利用ができるんですね。オートサイトもあったり、車で利用したり、あと民宿とかバンガローなんかも併設してます。いよいよキャンプ場近くになるとすんごいワクワクします。見えてきました。受付がありますね。到着しました。ここで受付をします。薪なんか持ってます。フリーサイト代が1100円、バイクが450円。安い。受付を済ませて撮影場所を決めましょう。この橋が特徴的で趣があるなと思いました。ちょっとドキドキしますね。川がめっちゃ綺麗でした。で、石がゴロゴロしているので、夜とか足元に気をつけて歩いた方がいいと思います。この辺に設営しようと思います。まずはタープから。 DD タープ 3×3、 その辺で拾った枝を使ってタープポールにしました。最初はダイヤモンド張りにしようと思ったんですけど、この後テントも入れちゃうかってことになりました。椅子はヘリノックスのチェアワン。テントは荒いテントのエアライズ2です。山岳用のテントですごく軽いです。子供と2人で入っても全然大丈夫です。荷物も置けます。結構広いんです。フライを使わないでタープに入れちゃいました。設営完了で乾杯のビールではなくコーヒーを飲むことにします。設営完了で乾杯のビールではなくコーヒーにしました。アルコールバーナーに火を灯して、粉は家でひいちゃうと楽ですね。ファミキャンだとミルを持ってってひいたりもしますけど、いただきます。では焚き火の準備をしていきます。
お待ちかねのビールです。乾杯。お次はハイボールをいただきました。